はい、皆さんおはようございます。ハルトンです。バルキリーコネクト実況第152回、1回かな152回か。152回始めていきたいと思います。はい、皆様ご心配の方をおかけしまして、大変申し訳ございませんでした。熱の方はね、下がったんですけどね、猛烈に喉が痛い、猛烈に喉が痛いので、ちょっとね、声の方が変かもしれませんが、ご了承ください。はい、で、今日はね、1周年記念、ちょっとね、見ていきましょうね。大感謝祭振り返ってというか今進行形なんですけれどもね。はい。で、まあ一番上見たらいいかな。まあバルキリーコネクトが1周年ということで重ね重ねおめでとうございますということでございます。一応開催期間6月9日、まあ昨日、おととい、昨日から、6月23日までということになっております。はい。で、前回ね、これは、これじゃないや。これはまだか。1周年大感謝祭ガチャ、これのうちの一つを引きましたね。ステップ3でスターフェスキャラ確定の、ガチャを引いて見事爆死しましたというところです。確定がスカジだったのかな。でそれ以外は何も出なかったので、本当に爆死の大爆死というところなんですけれども、爆死という形になってしまいましたということで、でもね、スターフェス限定キャラ、ほとんど持ってない方にとっては、なかなかいいガチャなのかなということでございます。ただ、スターフェス3キャラしか持ってないのに被りましたみたいな人もおられるので、そこはちょっとね、ダイヤと相談という形になると思います。はい。で、1周年記念降臨ダッシュ。今ね、降臨がガツガツガツっと来ております。はい。で、これ後で詳細見ていったらいいのかな。ざくっと見ていきましょう。1周年記念降臨ダッシュというものと、1周年承認シーズン1というところがありますね。これも後で見ていきましょう。で、1周年感謝くじ。これは、期間中にログインするとゲットできる1周年感謝くじというものがありまして、それ持ってると、普通にいろんな豪華景品が当たりますよという、ビッグなね、イベントでございます。当たる当たらないは別ですけどね。はい。で、あとは超降臨がまたオブにいるというキャラが来ます。で、あとバルハラの塔が6月15日からですね。これは来ます。で、1周年メダルが大量にゲットできるかもしれないというところですね。はい。で、ちょっと待ってよ。この辺はね、後で詳細見ていった方がいいのかな。で、ログインボーナスも豪華になっておりますということなので、この辺は見られているでしょう。はい。で、1周年大感謝祭ガチャということで、こっちは、上の方は前回聞いたのでもういいと思うんですけれども、下の方ですね。下の方、1周年スターフェス記念スターフェス10連新キャラ星5出現中ということですね。で、10連で星3キャラまたは星3装備が1個以上確定のスターフェスで、1周年記念スターフェスのみスターフェス限定キャラ、双子精霊ロロナナが登場ということでございます。このキャラね、能力云々にして欲しいんですよ。なんせ、のとまみさんですよ、CV が。もうその声聞いてるだけでたまらんですわ。ね。なので、ただね、僕ね、10連分のダイヤしかないので、引ける引けないはちょっとね、微妙なとこなので、ちょっと考えます。もしかしたら引くかもしれません。で、能力的には、引くときにまた見ますけれども、火属性、水属性の耐性が最も低いとき、1体ずつにそれぞれ威力200%の魔法ダメージ、バリア封印3ターンということなので、バリア関係の敵の時にはいいのかなという感じで、刺さってくるのは刺さってくると思いますけどね。なかなか、キャラ的には少ない部類ではあると思うのでね。で、あと、持ってないのはソリンとかマテリアさんとかね、その辺持ってない、ブルーンヒルでも持ってないので、引く価値はあるのかなというところではありますけれども、ね、フェス弦が出ないよね、普通はね。ということでございますよ。ね、装備面はあんまり持ってなかったりするので、当たってもいいんですけどね。で、あともう一つ、これもまだ僕引いてないんですけれども、1周年星5マックス大感謝ガチャということで、1周年大感謝ログインボーナスでもらえるチケットで、星3キャラの、ガチャゲンのキャラが星5の状態で1体確定で出てくるということでございます。はい。なので、これはもうみんなもらえるので、確実にもらってね、30日までしか、受け取り、開催期間ないですので、それまでに受け取ってね、引いてください。必ずいいキャラ出ると思いますよ。被ったとしてもね、ソウル商人で変換できますからね。で、僕は、サブ端末の方では誰が出たのか。忘れた。待って。
トールが出たのかな。トール持ってなかったんで、サブ端末の方ではちょっと嬉しかったんですけどね。まあ、こっちの端末の場合は、本当持ってなくて星5じゃないのとかほとんどいないので、ベル、あれとか出るのかな。うる、わかんない。和紙使いのやつとか、バルコレガチャから出るやつは出るのかなとか思ってるんですけど、出るんだったら嬉しいですけどね。まあ出ないんだったら、最近出たステラさんがまだ星5じゃないので、その辺が出てほしいなとは思ってますけれども、ちょっと期待薄かなっていう感じですね。はい。で、あとはまあ、1周年大感謝パックということでね、かなりいろんな、まあ、クリスタルの鍵だけではなくね、いろんな商品が出ておりますので、ダイヤはね、かなりお買い得にはなっておりますのでね、まあ、そのあたりは、お金のご利用はご計画的にということでございますけれども、どうせダイヤ買うんであればね、今のうちに買われた方がいいんじゃないかなと思ってます。はい。で、あとは、まあ、もろもろなんですけど、結構嬉しいですよね。鍵クエスト応援キャンペーンということで、消費する鍵の数が1つ減少しますということですね。最大の星7とか、金の鍵が5個必要だったのが4つであったり、星4が、銀の鍵が10であったのが9であったりね。そうなるので、まあ、1つなので、まあ、微妙っちゃ微妙なんですけど、まあ、塵も積もればという形でございますね。はい。で、あとは、これがやっぱ嬉しい。キャラクエソウルドロップ2倍キャンペーンですよ。キャラクエいつもやるとき、ソウルって必ず、まあ、スタミナ30使ったら3枠あるわけですけど、マックスで出ても3じゃないですか。111のね。ただ、今回2倍なので、僕昨日だったんですけど、このステラさんが222で出て、6いったんですよ。これでかいなと思ってね。だから、まあ、この期間はね、ほんと、キャラクエ普段やってないような方でもね、絶対やった方が得は得だと思います。1枠出ただけでも2アップするので、かなり星5に近づくんじゃないかなと。まあね、お肉が、もう全然足りないなっていう中で、もうこっちに避けるか、どれだけ避けるかっていうことなんですけれども、まあいろいろ他にもやることがあるのでね、まあでも今回はね、これやった方がいいんじゃないかなと思っています。はい。で、あとは装備の大成功、超成功確率超アップキャンペーン。これはまだ開催されてません。6月12日からですね。なので僕ね、最近というか、鍛冶屋でね、やってて、全然アップしねえな、大成功、超成功来ねえなとか思ってたら、開催期間6月12日からなので、皆さん気をつけてくださいね。はい。この辺はちゃんと日付見ましょうね。はい。で、クエストのオールドロップがアップということで、期間中メインクエスト、ドロップオーブ個数が3個から5個にアップということで、これもでかいですね。これもでかい。で、今まで一番最初ってドロップオーブ個数って1個だったんですよ。ね。その1個が3個になんかのイベントの時に3個になって、で、3個のままに固定になって、で、3個から5個になって、5個のままで固定になってってなると嬉しいんですけどね。やっぱオーバー集めってかなりきついですからね。まあその辺は、運営さんにお任せしますけれども、オーブがね、5個になっておりますので、オーブがまだ埋まってないキャラとかいればね、この機会をお見逃しなくということですね。肉が減りますね。で、1周年承認ということで、シーズン1、シーズン2、まあシーズン4まであるということですね。で、シーズン1の方が1周年承認シーズン1目玉報酬がウェディングドレス来ましたね。フレイヤさんのね。フレイヤさんのウェディングドレスと、グルベグさんのウェディングドレスですね。はい。まあまあ6月だから、ジューンブライドというところですかね。はい。で、まあ、能力的には、まあ、味方全体物理防御10%アップ、ステータスダウン無効2ターンということと、グルベイグ、敵全体に威力100%の魔法ダメージ、石化2ターンということなので、まあ、目新しさはあんまないですね。で、必須かと言われると必須ってほどではないけど、やっぱまあ強いかなと。で、やっぱりこれ、ガチャで手に入るとか、お金出して手に入るものではないので、ポイントでゲットできるね、1周年メダルでゲットできるものではありますので、まあそう考えるといい性能のもので、何せね、クソエロいですよね。フレイヤなんかちょっとね、股んとこ見えてんじゃねえかみたいなね。グルベグはグルベグでエロいしね。よくこんなのウェディングドレスに選ぶなっていう感じなんですけど、ね、聖女。フレイヤ聖女じゃねえでしょ、これ。陰女でしょ、陰女。ね。まあまあ、その辺はいいとして、まあここはね、多分シーズン1、シーズン2っていう風に区切られているということは、
シーズン1終わったらこれなくなるってことなのかな、ちょっとわかんないですけど、欲しい方はもうお早めに交換してということだけにしておきましょうね。で、目玉報酬2というところで、ノルディシアシールドとアスガルドブレイドというものが来ております。武器と盾ですね。両方装備か。なんですけれども、これも強いのは強いかな。でも必須でもないかな。あったらいいかなっていうぐらいなので、何を優先されるかということになりますけれどもね。はい。で、もう一つでございます。もう一つね、お伝えしておきたいのが、その4つを取った後ですね。取った後は、やっぱりお勧めしたいのは、この中にある進化のルーンナイフ。これできるだけ取っときましょうね。アクセサリーの方がたくさんある方は、進化のルーンリングの方でもいいですけれども、とりあえず進化のルーンナイフ、ルーンリングは取っておきましょう。もう何かしらに使えますので、専用装備じゃない、汎用装備とかでも専用装備とかでもね、もう、すぐ進化するために2本必要なところが1本で済むので、ね、星5にするのに、星3が2つで済みますのでね、必ず取っておきましょうというところでございます。あ、そうか、ここに書いてあるわ。ごめんなさいね。シーズン2の報酬も書いてますね。シーズン2の報酬の時も、ウィリングドレス消えないですね。はい。それ、今あるの、プラス、シークレット報酬その1っていうのを15,000が結構多いですね。がプラスされますということですね。で、シーズン3も変わらないか。何が、ね、シーズン3って分ける必要あるのかっていう感じですけどね。で、シーズン4でシークレット報酬その2ということで、1周年メダル25,000っていう形になってますので、進化のルーンナイフ欲しいですけど、あんまり取りすぎも注意ってなってくるのかな。シークレット報酬その2が25,000っていうのがね、結構メダル数多いので、かなりいい報酬になってくるのかなと思いますしね。その辺はちょっとね、まだわかんないので、僕の方針としては、シーズン1でとりあえず聖女と魔女取って、ノルディシャとアスガルド取って、で、しばらく貯めて、で、シークレット報酬、シーズン2で、シークレット報酬その1も取って、で、貯めてで、シーズン3をスルーして、シーズン4まで貯めて、シーズン4でシークレット報酬その2を取って、その後に進化のルーンナイフをぶっ放す感じにしようかなと。それかクリスタルの鍵。クリスタルの鍵はいいかな。そのうちゲットできるしね。進化のルーンナイフがっつり取ろうかなと思っております。はい。参考にされるかどうかはね、その人のデッキ次第、ボックス次第ということになると思いますけれどもね。はい。そんな感じでございます。で、1周年感謝くじは、1万人以上ということで、ステップはこんな感じです。バルコニーにログインするということと、それがプレゼントボックスに送られて、それをゲットして、所持して、待つという形なので、もう簡単ですのでね。ぜひぜひやってください。で、やばいっすよね。これ、ダイヤ1年分賞とか当たったら、ほんとたまらんですよね。僕、ほんまにこれ当たったら、もう本当にその場で、運営さんに還元しますけどね。スタミナ大賞も欲しい。スタミナかける1万も欲しい。強化ルーン大賞も欲しい。もう何でもいいわ。好きなキャラ1体とかも欲しいね。コラボ限定キャラを除く過去に全てのガチャキャラ。おー、すっげえ。欲しい。マテリアさん欲しい。で、マナももうこの辺でも全然いいと思いますよ。もうほんと欲しい。何でも欲しいわ。世界放題賞欲しい。かっこチーム装備かける10欲しい。でも全部持ってる。でも持ってるけど、星3を星4にできる。これも熱いなぁ。ね。ぜひぜひ皆さん取っておきましょうね。本当に当たったら何でも嬉しいですよ。これはね。はい。で、あと、次、1周年降臨で、一応ゲットできるのが、一応こんなやつ。記念ルーンナイフ、ルーンリングという、取れちゃった。記念ルーンナイフ、ルーンリングというものがゲットできますということでございますね。はい。それはそうとして、この間、降臨スケジュール、ベルンドか。ベルンド。これは新しいクエストですね。で、ベルンドは、1周年メダル増量なんだ。ってことは、ベルンド回った方がいいのかもしれないですね。他は1周年メダル落ちますけど、増量じゃないですもんね。いいこと見た。僕ずっとベルンドのソロ、ちょっとね、風邪ひいてるので、マルチだとちょっと迷惑かけたらダメなので、ソロでずっと回ってるんですけど、ベルンド回っててよかった。1周年記念メダルだけ欲しい方はね、ベルンド回った方がいいかもしれないですね。はい。で、
ここはいいのか。この子はさっき見たね。で、降臨ラッシュのスケジュールなんですけれども、この辺がガーッといろいろ降臨しますので、自分が欲しい時にがっつり回ってもいいですし、オブニルは6月16日から開催なのでね、その辺は、おいおいということですね。はい。で、ベルンドさんに関しては、そんなに難しくはないです。物理防御が高いので、魔法攻撃で攻めるという形でございます。はい。で、あとは何だろうね。特に何にも対策しなくても僕いけましたんで、属性にさえ気をつければ、あとはいけるんじゃないかなと。星6も普通にソロでクリアできましたので、ギリギリでしたけどね。一応ちょっと見せましょうか。ギリギリでもクリアできたパーティー。どうだったかな。ブザービータとかではなかったと思うんですけど、こんなパーティーだったかな。ほんと、しょぼいですよ、本当に。だって、こことかおかしいでしょ。りんちゃん入れる必要ないでしょ。ちょっとなんか、ステータス高いから入れたみたいな感じですけど、だって、これだってこの子光耐性強いでしょ。闇耐性で、闇属性でいかないとダメなのに、普通にりんちゃんとか光だからね。ね。ノージアはいいとして、ノージアは水なのでね、弱点ついてますけど、で、物理ダメっつってんのにリーザ入れてるからね。でも、これぐらい、こんなパーティーも、ですらクリアできたので、ソロ6をね。だから、そんなに難しいダンジョンでもないのかなという感じでは考えてます。はい。なので、1周年記念メダルがね、増量中ということなので、この機会にね、がっつり回られておくのがね、おっと、ログインボーナスできた。ということは、今5時っていうことがわかりますね。どんな時間に撮ってんだ。ずっと寝てるとね、腰が痛くてしゃあないんですよ。本当に。もう腰が痛くてね、今ね、起きてしまってるっていう形なんですけどね。いいでしょう。はい。というような感じでございます。1周年記念イベントっていう右上のね、アイコンやると、こんな感じで、いけておりますので、こんな感じで、一覧で見れますのでね、またここでチェックしていただければいいのかなと。1周年記念メダルまだ僕6500枚なので、まだね、衣装が一つぐらいしかゲットできてないので、ちょっとね、急がないとダメかなと。今金曜日終わって土曜日の朝になるんですけどね。月曜日までにね、ぜひぜひ5000とゲットして、2000、1000か。だから1万3000集めないとダメか。だから今の倍集めないとダメなんですけどね。なんとかゲットしたいなとは思っていますけどね。はい。というわけで、本日はね、1周年大感謝祭の概要というものを見ていきました。今後ね、ガチャを引くのか、どうしていくのかわかりませんけれどもね、皆さんでね、1周年大感謝祭、もうなんで噛むんだろうね。どいて。1周年大感謝祭をね、楽しんでいきましょう。はい。ということでね、本日はこの辺りで終わりたいと思います。皆さんお疲れ様でした。さよなら。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタンをよろしくお願いいたします。チャンネル登録がまだお済みでない方はチャンネル登録の方も合わせてよろしくお願いいたします。Twitter もやっております。ハルトンハウスで検索していただければ出てくると思いますので、そちらもよろしくお願いいたします。それでは次の動画でまた会いましょう。さよなら。